平家物語、木村次郎文、井上陽介絵、宇治川の敗走、都移り。頼政の反乱は失敗したが、諸国の源氏は動き出し、それぞれの利害の違いはあっても、平家を滅ぼそうということでは一致していた。頼政の死は無駄ではなかった。このように天下が乱れ、国土が騒がしいのはただごとではない。平家の世の終わりになる前触れであろうかと、知識人の語り合う言葉など、清盛には写楽さい。誰が謀反を起こそうが、頼政のような目に遭うだけだ。今は一時も早く都を移さねばならない。都を移すことは清盛の念願であった。清盛が新しく都を移るということは、国の政治を完全に平家のものにすることで、清盛一生最後の仕上げとも言える。3歳になったばかりの天皇、後白河法皇、高倉院ともども、治承4年6月2日、京の都から福原、神戸へ移った。高倉宮の謀反で、宮の父である法皇に対して清盛は一層冷たく、四面板塀の中に三面四面の板囲いの部屋を作り、法皇を押し込めた。たやすく人の通うこともできない有様なので、わらべたちは牢の御所と呼んだ。清盛が福原に移ってから、平家の人々は怪しい夢をしばしば見るようになった。ある夜、清盛が寝所に休んでいると、部屋に入るそうもないほどの何かの大きな顔が出てきて覗き込む。清盛は騒がず、はったと睨んでいると、みるみる消え失せる。丘の御所は新しく作られたばかりで大木もないのに、ある夜大木の倒れる音がして、人ならば20〜30人の声がどっと笑うことが起こった。これはどう考えても天狗の仕業だという噂が流れたが、4番の兵100人が天狗のいる方向に矢を射た時は何の音もしない。いない方へ向かって射た時は、ハッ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 と笑う声がする。また現中納言伽羅に使われている若侍の見た夢も恐ろしかった。それは宮中の神技官、祭礼、占いなどを行う役所のようなところで、身分の高い女官たちが何か会談をしている。その松田にいた平家に味方しているような人が何やら責められている様子。若侍が、あのお方はいかなるお人でしょうかと、そばにいた老人に聞くと、平家の守り神、厳島の大明神だよ、と薄気味悪い声で答える。その後、一段と定席に偉そうな老人が座っていたが、こんなことを言い出した。平家の預かっている窃盗、戦いに行く将軍が天皇から賜る刀、おば、伊豆の国の頼朝に授けることにする。また、そのそばにいた別の老人が言うには、その後は私の孫にもお授けください。窃盗を頼朝に授けると言った老人は、八幡太郎菩薩、源氏の氏神、次の老人は春日大明神、藤原氏の氏神であった。という夢を見た噂が福原に流れ、清盛の耳にも入った。早馬。もののけの噂が流れている新しい都福原に、治承4年9月2日、早馬がまっしぐらに走ってきた。相模の国、静岡の住人大場三郎景親は、馬を降りるが早いか、清盛の屋敷に走り込み報告する。去る8月17日、伊豆の国の流人、先の右兵之助頼朝は、義父北条四郎時政に命じ、伊豆の代官
泉判官兼高を山木静岡にあるの館に用地をかけ殺しました。これはまさに兵士に対しての明らかな挑戦であります。されば影近に味方する者一戦よきで石橋山に立てこもる土井土屋岡崎らの300余騎を攻め上げましたところ、敵はちりちりに敗れ、頼朝もわずか 7、8 騎となり山の中に逃げ込み姿を消しました。その後畠山次郎重忠500騎で頼朝に後ろ盾する三浦大輔義明の子義澄の率いる300余騎と由井小坪の裏で戦いましたが、畠山は敗れて武蔵の国に引き返し、間もなく畠山の一族川越稲毛小山田ら7000余騎ことごとく決意も新たに立ち上がり、三浦氏の居城衣笠に押し寄せ、攻め戦えば三浦大輔義明は討死にいたしました。義澄は三浦家の領分久里浜の裏より船に乗り、阿波上総千葉へ向かうところ、頼朝と海上で会い、共に阿波に逃げ落ちました。景近の知らせを聞いた平家の人々は、新しい都福原には楽しみが少なく秋が来ていた時なので、ああ早く何か起こってくれ、頼朝めらをひとひねり死に出かけよう、などから元気で言う若者もいる。在京していた畠山重義は、北条は頼朝と親類ですから分かりませんが、他の者は私もよく知っており、まさか頼朝の味方はしますまい、そのうち正確な情報が入りましょう、といえば、それはそうだ、いや大変なことになりそうだ、とそんなささやきが交わされたが、清盛の怒りは一通りではなかった。宇治川。阿波に逃れた頼朝は北条氏の人々と再び会うことができた。阿波の国の安西景正をはじめ、武蔵上野下野など南関東の武士団に頼朝の家来になること、あるいは協力を求め、ついに3万騎が頼朝のもとに集まった。石橋山の合戦の時は平家方だった畠山重忠も頼朝の力を恐れ味方した。頼朝は鎌倉に入り、やがて開くことになる鎌倉幕府の元を作った。関東ばかりではなく、木曽の義仲甲斐源氏も兵を起こし、諸国は内乱のありさまであった。福原では頼朝に軍勢がつかぬ先に急ぎ打っ手を向けようと、大将軍に重盛の長子小松の少将これ盛、副少将には薩摩の神忠則、侍大将には上総の神忠清を頭に総勢3万余騎、9月18日に都を立ち、19日には京都に着き、20日東国に向かった。大将軍これ盛はまだ23歳の美青年で、鎧をつけて太刀を下げた姿は、どんなうまい絵描きの描く絵よりも美しい。平家に伝わる鎧から皮、虎の皮で作った鎧という木瀬長尾羽、からびつに入れて担がせる。道中は赤地の錦のひたたれに萌え木匂いの鎧着て、連然足毛に灰色の丸い斑点の混じっているものの馬に金福林の蔵を置き、馬上の姿はまことにあでやかであった。副将軍薩摩の神忠則は紺地の錦のひたたれに日おどしの鎧を着て、黒くたくましい馬に漆塗りの蔵を置いて乗る。馬、蔵、鎧、兜、弓矢、太刀、刀に至るまで照り輝くばかりの装いは、まことに見事な見物であった。
さて、平家の軍勢はついこの間までの京の都を後にして、遠く東の国を目指し進んでいく。戦いであれば無事にふるさとに帰れるものか、己自身ではわからぬこと。野にね、山にね、川を渡り山を越え、引かずもたって10月16日には、駿河国、清見、静岡県沖津清見寺の席に着く。都を三万余騎で出発した平家の軍勢も、みちみち従い加わって7万余騎にまで増えたとのことだ。先陣は神原富士川に進み、後陣はまだ手越宇都宮に控えていた。大将軍維盛は侍大将忠清を呼び、維盛の考えでは足柄山を越えて地形の広い番頭で戦をすることだと決意を込めた言葉で言えば、忠清を静かに押しとどめて申し上げる。福原を出発するとき、清盛殿のご命令は、この度の戦を忠清に任せるとのこと。私にお任せ願います。八カ国の強者ども、皆頼朝に従っているので、何十万騎になっていましょうか。我が軍7万余騎とは申せ。諸国から借り集めた武者どもばかり、その上長い豪軍での旅で馬も人も疲れ果ててしまいました。助けに来てくれるはずの伊豆や駿河の軍勢はまだ一騎も参りません。今は富士川を前にして味方の軍勢が集まるのを待った方が良い策かと思います。維盛は自分で指揮を取る意気込みであったのに、忠清が指揮するといい、また忠清の言葉を打ち負かす方法もなく、黙るほかなかった。一方、頼朝の軍勢は足柄山を越えて、駿河国、黄瀬川に着く。甲斐、山梨、信濃、長野の源氏どもも馳せ来て合流する。浮島ヶ原、今の沼津で勢ぞろいすると20万騎。帳簿に記録された。頼朝の家来で佐竹太郎の下っ端の家来が主人の手紙を持って京に行くところを忠清に捕まった。忠清はその者に源氏の軍勢を聞き出す。へえ、この8日9日というもの、隙間もないほど人の群れが道を行きます。野も山も海も川も強者でいっぱいでさ、4,500、1,000人ぐらいまでは数えられてもよ。はあ、より上はわからねえ。昨日、木瀬川でよ、みんなが話しているのを聞いたが、何でも20万騎はいるっちゅうことだ。へえ、今一日先に足柄山を越えておれば。と、忠清は維盛の意見など忘れたように、ただ悔しがった。維盛は、長井埼玉の大里の斎藤別当実盛を呼んで、実盛、何時ほどの強い弓を引く者は関東八カ国にいかほどるかと尋ねる。殿は実よりを大矢、長い矢を使う武士と思いですが、実盛13足、1足は人の手の一握りの長さ、普通の矢は12足を使えども、大矢と言われる者は15足より下を引く者はなく、実盛程度の者は関東にはいくらもおります。弓の強さにしても力ある者が 5,6 人で鶴を張る有様で、このような武士のいる矢は鎧の2つ3つ重ねてもたやすく糸をします。馬にまたがれば落ちることを知らず、険しい道を走り抜くとも馬を倒さず、戦はまた親打たれようとも子打たれようとも、その屍乗り越え乗り越え戦います。西国の戦と申せば、親打たれれば引き下がり、弔い供養し、木開けてから戦い、子打たれれば悲しいと言って戦わず、兵糧米なくなれば春に田植えし、秋に
刈り取ってから戦い、夏は暑い、冬は寒いと嫌う。東国の戦はそのようなことはありません。その上、甲斐信濃の源氏どもはこの辺の地理をよく知り、富士の裾から背後をつくやもしれません。戦は軍勢の大きさによるのではなく、計りごとにあります。殿がどのように指揮されるかが大切と思い申し上げました。実盛、この度の戦に命あって再び都へ帰ろうと思ってはおりません。と実盛語れば、平家のつわものも皆震えおののいた。10月23日、明日は源平富士川で開戦の合図の羽村屋を放ち合う矢合わせと決めたのに、夜になって平家方より源氏の陣を見渡せば、伊豆駿河の人民百姓ら戦を恐れて野に逃れ、山に隠れ、あるいは船に乗って海川に浮かび、それらの炊事の火が見えたのを平家のつわものども、あれれものすごいぞ、源氏の陣で託火の多さよ、昨日捕らえた源氏の兵卒の言う通り、まこと野の山も海も川も皆敵にあふれているぞ、どうしたものか、とすっかり落ち着きを失う。その夜も遅く、富士の沼に群れ静まっていた水鳥どもが何に驚いたのか、ただ一度にパッと立つ羽音の大風、雷のとどろき響くように聞こえれば、平家のつわものども、空、源氏の大勢攻め寄せるぞ、斎藤実盛が言うように裏手からも来るやもしれん、取り囲まれてはかなわん、と我先にと逃げてゆく。あまりに慌てざわめいて、弓取る者は矢を忘れ、矢を取る者は弓忘れ、人の馬には我が乗って、我が馬をば人に乗られ、あるいはつないだ馬に打ち乗って杭の周りをぐるぐる回る。引き上げよ、尾張かわすのまた岐阜県にある。で防げや、平家の軍勢一騎残らず逃げ去った。あくる24日の朝早く、源氏の軍勢20万騎富士川に押し寄せて、天も響き大地も揺らぐほどに、時を挙げること三度であった。平家の陣には音もしない。頼朝は将兵に様子を見させに行けば、鎧や大幕など散らばり、ハエ一匹いないという。頼朝はすぐさま平家を追い攻めたいと思ったが、関東一円をまとめねば不安が残る。駿河の国をば一条次郎忠頼に、遠江をば安田三郎義貞に治めさせ、軍を引き鎌倉に戻った。平家のつわものども、三三五五散り散りに逃げ戻り、大将軍維盛も友十騎ほどで福原の新都へ帰り着く。清盛大いに怒って、維盛を機械ヶ島へ流せ、忠清は死罪だとわめき散らしたが、忠清死罪にもならず、維盛は逆に右近近衛中将に昇進させられた。人々何のことじゃとささやき呆れた。奈良炎上。近江源氏が兵士を倒そうとその勢力を集め出した。また三井寺の御成寺も近江源氏と連絡を取りながら、兵士に反抗の勢いを表し始めた。清盛の力はだんだんと弱まっていく。清盛は後白河法皇に政権を返し、再び都を京都に移した。ようやく12月23日、知盛を大将軍に、2万余騎の軍勢で近江の国に向かい、山本、柏木、錦堀などの散りこぼれた源氏を攻め落とし、美濃の国へ追い落とした。奈良の興福寺の僧侶大衆が兵士に背き、京都に攻めてくるという噂があった。清盛は、
瀬能の太郎兼康になんと興福寺を押さえるため500余騎で向かわせたが、そのうち64人が捕まり、皆首を切られて猿沢の池の旗にさらされた。清盛は我慢ならず、清盛の子重衡を大将軍に4万余騎で奈良を攻めさせる。興福寺の僧兵、老人と言わず少年と言わず7004人、兵士を倒さんと決意を固め、奈良坂般若寺2か所の道を掘り、その堀を盾に、また棘のある板を立て、平家軍を待ち構えて時を作る。僧兵は徒歩、兵器は騎馬であるから、駆け回し駆け回し、あそこここに追いかけ追いかけ、散々にいれば僧兵は残るものなく撃たれる。夜になり、あちこちに潜んでいた僧兵が力の限り戦えば、暗さは暮らし、大将軍重衡は火をかけて明るくせいと命じる。次郎太夫友方という者、盾を割り松明にして民家に投げ込むと、火元は一つであっても風は激しい。吹き迷う風に多くの伽藍、寺の建物に火は吹きかかる。僧兵の歩ける者は吉野十津川の方に逃げ落ち、老僧、兵にならぬ修学者、女、子供は大仏殿、山品寺へ我先に逃げてゆく。大仏殿の2階の上には1000人を超える人々が登り、追ってくる敵を防ぐため階段を外した。猛火は民家を焼き尽くして大仏殿に襲いかかる。火は風を呼び、風は炎を狂わせ、たちまち大仏殿は火の海となる。仏殿の中の人々のおめき叫ぶ声は、地獄の炎の底の罪人もこれほどでないであろうと思われた。仏法とともに最初に我が国に来た東金堂の釈迦像、西金堂の地中から自然に出た観世音、瑠璃、七宝の一つの青い宝石を並べた四面の炉、朱炭を混ぜて塗った2階の炉、クリーンを空に輝かす2機の塔など、たちまち煙となる。東大寺の金剛16畳の盧舎那仏、右室仏の頭の盛り上がった肉、高く現れて空中の雲に隠れ、満月のように輝く白毫、仏の眉間の光を放った毛、身ぐしも焼け落ちて大地に転がり、身体は一つに溶けて山のよう。8万4千の姿を持った仏身は、秋の月が雲に隠れるように見ることができない。41の段階を示した頭部と体の飾りは、夜の星のように散り散りになり、十悪の風に漂う。舞い上る煙は中天に満ち満ち、炎は燃え盛り、空に隙間もない。目の前に見ている者は目を覆い、はるかに伝え聞く人は肝を潰した。29日、中将重衡は南東を滅ぼし都へ帰った。清盛一人怒りも晴れて喜んだが、興福寺は代々藤原氏の寺であり、建礼門院、後白河法皇、高倉上皇、摂政藤原元道をはじめ多くの人々は、悪僧こそ滅ぼすとも、なんで寺を焼き尽くしたのかと悲しみ怒った。